風が強い時はこの一輪車で風よけ。リムくん、土食べちゃダメよ。もういいよ、乗ってて。うん。今日はかきご飯とポトフ料理前。リムくん、土食べちゃダメ。あ、もうちょっと、まだまだ。どう？よくない？いいね。もう閉めちゃったの？うるさい。おこげができてない。できました。かきご飯とポトフです。何がみかんあげるね。はい、完成。ラストのラスト。はい、終わり。もう今日いっぱいやった。